さあ、岸田真っ向勝負、岸田真っ向勝負でございます。なんと岸田政権がですね、おそらく主導したと思われます。はい、なんとですね、これね、北朝鮮とですね、ロシアのですね、軍事同盟、赤い NATO でございますよ。万が一北朝鮮が攻められたら、ロシアが助けに行くからね、その戦争にロシアが参加をするからねっていうですね、あの最悪の軍事同盟、この間僕も動画にしたけれども、あれをですね、真っ向から通しに行きました、岸田政権。ぶっ潰しに行きました。それがですね、このパルプさんがですね、紹介をしてくれた、こちらの記事なんでございますよ。記事紹介してくれるやないが、パルプさんということで、闇の熊さんでございます。はい、ということでですね、これね、今日のですね、これさ、日経新聞がですね、ドカンといったですね、このね、EU と、そして日本と韓国との安保、防衛で新枠組みだと、装備品のですね、研究開発をですね、視野に入れたですね、新しい枠組みをね、ヨーロッパと日本と韓国で作ろうじゃないかっていうですね、話がですね、突然いきなりドカンとぶち上がってきたわけでございますよ。で、これおそらくですね、俺の予想で言って、これね、岸田政権が主導したものと思われます。で、なぜかというと、これで、しかもね、この動きというのは完全に北朝鮮とロシアのですね、あのやばい同盟に対抗するために立ち上げたと思われるんだよね。これね、順応ってですね、説明しちゃわかるんだけれども、あ、ちょっとあのね、それとはまた別にね、ちょっと岸田がね、すんげえことやったの知ってる、これ知ってる、これあんまりニュースなんてないから、これさらっと言っていこうか。あのね、岸田政権がですね、日本史上初、ロシアの味方をしている中国系企業に対して経済制裁を行うことを決定しました。これもう決定だよ。企業の名前は上がってるからね。はい、これね、日本史上初なんですよね。ロシアので、あの、アホのロシアのですね、味方をしている中国の会社に対して、日本から経済制裁をぶち食らわしますね。これすごい話なんだよ、これね。これはこれで動画一本撮れるんだけど、まあ、そんなことをやった岸田君でございますよね。やっぱりですね、ちゃんとね、日本の平和のためにですね、この男はね、動いておったわけでございますよ。ちょっと順を追って進めていくよ。6月のですね、18日だっけ ?19 日くらいだっけ、あのね、あの、プーチンがですね、北朝鮮にいて、わちゃわちゃなんか話をしてましたよね。で、その中で一番やばかった話っていうのがね、あ、ロシアとですね、北朝鮮が結んだ軍事同盟、赤い NATO ね、さっき言った通りですね、北朝鮮がもしどっかに攻められたらですね、ロシアがそこに参戦をして、助けに行くからっていう形で、これ完全に NATO と同じ契約なんだよね。ね、これをですね、あの、北朝鮮とロシアが結んでしまった、この軍事同盟をね、結んでしまったという形で、世界大騒ぎになったんですよ。で、どのくらい大騒ぎになったかっていうと、国連でも大騒ぎなんですよ。ロシアと北朝鮮の条約署名をめぐってですね、国連安保理で緊急会合開催へという動きになってきます。ちょっと読んでみる。ロシアと北朝鮮が今月の19日に両国の軍事協力を高めるために新たな条約に署名したことを受けて、国連の外交筋によりますと、日本やアメリカなどが国連安全保障理事会で対応を協議する緊急会合の開催を要請し、で、当然ヨーロッパもですね、危ねえ、 EU もね、これはやばすぎるという形でですね、今月の28日に開催する方向で調整していることが分かりました。新たな条約ではですね、ロシアと北朝鮮のどちらか一方が戦争状態になった場合、軍事的な援助を提供するなどと明記をしていて、日本やアメリカ、韓国などはインド太平洋地域の安全保障環境の悪化にもつながるなどとして、懸念や非難を証明していましたという形で、ね、国連が大騒ぎになったんだけれども、国連も騒いでんだけど、一番やばい国どっかわかる？このね、あの、北朝鮮とですね、ロシアのですね、この軍事同盟、これに最も危機感を抱いた国はですね、あったんですよ。あったのよ。これがね、韓国だったのよ。韓国からしたらもうとんでもない話でしょ？韓国と北朝鮮はもうバチバチの戦争状態、まあ、休止中だけれども、まあ、バチバチの状態じゃないですか。で、その敵である北朝鮮がですね、ロシアから新たな軍事兵器を買い入れて、そして新たなですね、軍事技術もですね、導入することができる。核ミサイルをですね、より精度の高いものにですね、あの、グレードアップさせることができちゃう技術をですね、ロシアから北朝鮮がもらっちゃうという形もですね、この軍事同盟には含まれているんですよ。これに韓国はやばい。ロシア何やってくれとんじゃという形でですね、ロシアに眼鏡状態なんだよね。で、もしですね、本当にね、あの、ロシアがですね、北朝鮮にそんなことをするのであればですね、韓国は、ウクライナに対して直接人間を殺傷できる兵器をですね、ウクライナに売却するぞって言い始めたのね。今までですね、韓国っていうのはウクライナに対してですね、直接ロシアを攻撃できるような兵器っていうのはね、まだ販売しなかったのよ。ね、売ってなかったんですよ、ウクライナに対して直接ね。だからね、あの、一時はですね、ロシアのプーチンもね、僕動画にしたんだけどね、ロシアのプーチンもですね、韓国は偉いなぁと、ウクライナに対して武器を売ってないんだから、韓国っていうのは素晴らしいっつって、宗派を送っているタイミングもあったんですよ。でも、そのロシアが敵である北朝鮮とこんな軍事同盟を結んでしまったもんだから、やばい、こう、ふざけるなという風になったのがですね、これ韓国
国でございまして、もしロシアが本当にそんなことをするんだったら、ウクライナにですね、殺傷兵器をですね、おい、売っちまうぞ、ね、兵器を売るぞって言い始めたんですよ。したらこれに、プーチンガン切れ、プーチン大統領、韓国にウクライナへの武器供与をですね、警告をした。もしそんなことをしたらですね、ただじゃ済まさないぞ、韓国と。いう形で、これね、あのね、恫喝をするわけでございますよね。もうね、バッチバチ、どのくらいバチバチくるか、あのメイさんがですね、これ韓国とロシア、これバッチバチですよと言っちゃうくらいにね、これ本当にバチバチ状況なんですよ。韓国政府が、ロシアが北朝鮮に先端兵器を与えるのであるならば、韓国はウクライナに無制限に兵器を与えるぞ。で、韓国が持ってる兵器をですね、もうどんどんロシアにあげちゃうわよ。あ、ウクライナにあげちゃうわよ。そしてウクライナにですね、ロシア兵をぶち殺してもらう、ということをね、言ったわけでございますよ。ね、とロシアの出方によってはですね、ウクライナの武器の支援が変わると牽制をしました。韓国はロシアに対してね、最近ロシアの動向は少しずつレッドラインに近づいていますよねとね、もう韓国とロシアがバッチバチでございますよと、あの天才メイさんがですね、言ってしまうくらいの状況になってるわけでございますよね。あのさ、メイさんにとって、関してさ、ちょっと、いらんニュースさせてもらんでいい？あの、メイさんね、このポストの前ね、こんなね、ポストをしておられるんだよね。ちょうど今、博多に来とうよ。皆さん、良い週末をお過ごしください。つってですね、かわいいだろ？かわいいだろ？そしてね、かわいいんだけど、胸元を見てみ、これ、くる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 
パイパイがポイーンって、俺この写真見てですね、1時間くらいふわーってしてた。ふわーってしてた。ちょっとね、あのね、これ文字で書かれてるな、これ多分な。このポストをですね、これ概要欄貼っておきますので、みんな、よう見とけよう、じゃあ、ちょっと待って、この動画でこのポストを概要欄貼るの俺。なんか、いいか、まあ、綺麗な、もう見たいもんな、このポストはね、貼っとくからですね、あとで目の保養にですね、メイさんを見お前、話が逸れた、そのね、おっぱいぽよの、もうメイさんもですね、韓国とロシアはですね、バチバチですよと言ってしまうくらいの状況に、ここからね、進展していくわけです、していくわけですよね。ほんでね、というのが韓国の状況なわけですよね。でね、この状況はどの状況かというと、ロシアとか、ヨーロッパとかですね、EU だね。EU もですね、とか国連もですね、この韓国と、北朝鮮とですね、ロシアの同盟というのは極めてまずいと、ね、国連がなりましたよね。そしてね、すぐ横にいるですね、韓国はめちゃくちゃやばい。これは何とかしなければならないという状況になりましたよね。この状況を逆手にとって、うまいこと動くべきだな、今、って判断したのがおそらく岸田君なんですよ。ね。そしてそれが何をやったのか、どういうふうに岸田はね動こうと思ったのか、それがね、ちょっと前のこのニュースなんですよね。あのね、日本は日本である問題が残っていたんです。残っていたの、それがね、防衛装備品の輸出なんですよね。日本って今さ、あの防衛装備品、要するにあの戦争兵器でございますよね。もう簡単に言うとな、その兵器をですね、国内で開発して製造して生産をして、そしてそれを海外に売ってですね、ちゃんと利益を上げるような形にしよう、防衛装備品でですね、ちゃんと利益が上がる形にしようじゃないか、それこそがね、日本の国防につながるんだっていう動きを見せてるでしょ。その通りなんだけれども、今ね、この動き若干停滞をしておりまして、今ね、あの防衛装備品をですね、第三国に売れるという風になってるのは戦闘機だけなのよ。あのイタリアと、あとイギリスと日本だっけ、三カ国でですね、開発をしようとしてる新型の第五世代の戦闘機、あの戦闘機だけは第三国に売ってもいいですよという法律を何とか作り終えたんだけれども、それ以外の装備品は売っちゃダメなんですよね。売っちゃダメなのよ。だから利益が上がる体制をね、まだ作りきれてないというですね、宿題があったのよ。で、この宿題を、このね、やばい状況をね、このやばい状況をですね、うまく使ってね、解決しに行ったのが、今回パルプさんが紹介をしてくれたこちらのね、日経新聞のこのニュースなんですよ。 EU ね、ヨーロッパ、日本と韓国と安保防衛で新しい枠組みを作ろうじゃないか。どんな枠組みなのかな。装備品の研究開発を視野に入れた枠組みを作ろうじゃないかっていう話になったのよ。わかる？わかる？その辺をね、分かった上でパルプさん、これダメね。これポストしてらっしゃるのよ。なこれすごいだろ、ね、このエロいおっさん、なかなかすごいんだぞ。はい。ということで、パルプさんもすごいけどね、この状況ね、この世界の情勢をですね、うまく逆手に取った岸田総理。なこいつね、優秀なのよ。多分ね、マジで優秀だ。この速度で動けるっていうのは相当優秀だよ。ということでですね、今の流れで、要するにですね、このね、北朝鮮とロシアのですね、やばい赤い NATO、この軍事同盟をですね、に対してですね、真っ向から対抗する、この対抗しなければならないという世界情勢を見て取った岸田がですね、作ったのがおそらくこれなんですよ。今から読むニュースね。すごいでしょ？なんか、やっぱり、こいつ、俺、すごいと思うよ、マジで。やべえと思うよ。はい、というわけで、これね、ご紹介していきましょうね。これはね、日本からしたら、勇気凛々のお話でございますよ。
はい。EU、日韓と安保、防衛で新枠組み、装備品のですね、研究開発を視野に入れたですね、話がですね、一気にぶち上がってきましたよ。それは北朝鮮とロシアのやばい同盟があったからです。軍事同盟な。いきます。はい。EU はですね、日本と韓国と、それぞれ安全保障、防衛産業分野で、新たなパートナーシップ関係を結ぶ検討に入りました。日本とはですね、年内の合意を目指しますと。そして防衛産業の振興を目的に、装備品のですね、共同開発、共同研究開発をですね、視野に入れるという話です。これは日本にとっては本当にね、願ってもねえ話。高市早苗さんのおかげでですね、ね、セキュリティクリアランスもできたでしょ。だから防衛、この、共同研究開発に日本も入りやすくなったんですよ。なんかね、もの、いろんなものがですね、いろんなものを、いろんな人たちが、いろんなものを見据えて、必死にいい方向に動いてきてくれてる、その果実が今実りつつあるんですよ。いきますね。はい、ロシアと北朝鮮は19日、ね、ここ書いてあるでしょ。有事のですね、相互軍事支援を含む、包括的戦略パートナーシップ条約で、締結で合意をしてしまいました。これ、欧州委員会の高官は、日本の経済新聞に対して、ヨーロッパとですね、アジアの安全保障環境が大きく変わってしまう。これね、本当にやばかったんだから、この軍事同盟。俺が一本丸々動画で一生懸命伝えてだけのことあったでしょね。日本やですね韓国とより密接に、連携をするためのですねパートナーシップ関係を締結したいと明かしました。欧州とですねアジアが連動した安保リスクにさらされていると判断をして連携を強めます。EU はですね非加盟国のノルウェーなどと、安保防衛分野でパートナーシップと呼ぶ枠組みをですね形成しているんです。アジアのですね国と同様の協力の枠組みを創設するのは初めてとなる見通しとね。だから今回本当にいろんなことがですね初々尽くしなんですよ。でもその初々尽くしにしなきゃいけないくらい、ここの軍事同盟はやばいの。やばいの。だって、ヨーロッパからしてもやばいのってわかります？わかります？ね。ヨーロッパと、ロシアとですね、ウクライナがですね、戦争をバチバチやってるでしょ。で、ロシアっていうのはやっぱりね、もう、いろんな国からね、経済制裁食らってるから、で、戦争資源に対してですね、やっぱりね、上限があるんですよ。だから、いつまでも続けられないという状況があったんだよね。徐々に弱っていったわけですよね、ロシアはね。でも、そこにね、北朝鮮が、裏でですね、バチバチにですね、兵器を作ってロシアに渡すっていう状況になったらですね、その牙というのは、ね、ウクライナを通してヨーロッパ各国に牙が向きかねないんですよ。だからヨーロッパはヨーロッパでこの軍事同盟はやばすぎるっつって慌ててるんですよ。わかります？わかります？あ、そんな背景があるわけですね。どこだっけ。そうだ、ここですね。要するにヨーロッパもですね、今回の軍事同盟によってですね、危なくなっているということですね。そして EU とですね、日本が検討している安保協力分野でございます。これは本当にね、素晴らしい情報ばかりよ。はい、防衛産業に関してです。共同で振興策を協議しましょう。EU がですね、ヨーロッパ企業と共同研究開発で組む日本企業に資金を支援する案などを検討。すごいだろ？日本企業がね、ヨーロッパ、EU の国々から資金を得て、補助金を得て、ね、防衛装備品を作るっていう話ですよ。これやばいでしょ。これわかる。こんなに EU が日本に対して協力的になることってなかなかないですよ。そのくらいやばい話なんですよ。北朝鮮とロシアってね。はい、そしてサイバー攻撃への対処で協力。これはお願いしたいよね。昨日の角川の話があったからね。そして偽情報ね、フェイクニュースだね。ロシアや中国発の偽情報を分析、共有。この辺まで長けてるからですね。ぜひ協力をしていただきたいよね。そして海洋安保、何よりもね、南シナ海、東シナ海、そして日本海、尖閣諸島とやばいところいっぱいだからね。はい、海賊対処などで、海洋でのですね、共同活動をですね、拡大していきましょう。そして、核軍縮、不拡散ね、既存の対話の枠組みを強化して国連などでの協調行動をですね増やしましょうとね、独裁国家がですね勝手に動かないような枠組みを作りましょうという形ですね。うん。で、日本とはですね、年内をめどに閣僚級の合意を目指しますと、事務レベル協議で具体的な内容を詰めます。EU はですね、安保に関わる幅広い領域で日本に協力を求めているんですよね。両者はですね、防衛産業の小ささに、高コストのですね、研究開発、生産体制、そして3番目、アメリカ企業への依存といったですね、共通の課題を抱えておるわけでございますな。アメリカ企業への依存をですね、これね、解消するって、なんかちょっと気持ちいいよね、ある意味ね。このためですね、合意文書に防衛産業分野での協力を明記する方向でございます。EU がですね主導する、防衛分野のですね、研究開発計画に日本の企業が参画をするですね機会を増やす案があると、日本とかヨーロッパの企業のですね、共同案件になんと EU が資金を提供するとね、日本の研究開発にね EU の各国がお金を払うというのは最高だよねこれ、提供するといった協力をですね想定すると、日本側はですね防衛産業の技術レベルを向上させる好機になるんですと、欧州企業と協力をすることで研究開発のコストを下げ
げ、装備品の販路の拡大も期待できる。な、ここなんだよ。だからこれ岸田は動いたのよ。まさに、もうこれ何ヶ月も前から言われてる問題なの。これさっきのね、これ戦闘機だけしか売れる状況にないっていうこの記事。これもう3ヶ月以上前の記事だからね。ずーっと宿題は残ってたんですよ。で、これを見事に解消しに行ったんだよ、岸田は。日本はですね、防衛装備移転三原則の運用指針を改定して、イギリス、イタリアと共同開発、生産する次期戦闘機の第三国への輸出をですね、可能にしました。EU 側にはですね、日本と防衛産業分野の連携基盤を作って、装備品の共同開発や、調達先の選択肢を増やす狙いもあると、韓国はですね、兵器輸出を通じて、欧州との関係を深めております。ロシアによるですね、ウクライナ侵略を受けて、ポーランドが韓国から戦車 K2 や、自走砲 K9 をですね、大量購入しました。東欧のルーマニアや北欧のフィンランド、エストニアなどもですね、韓国製の兵器の調達を積み増していると。わかります？ウクライナ以外のですね、これヨーロッパの国々っていうのは結構韓国からですね、物を買ってるのよ。この辺は日本もちょっと見習ってね、韓国を見習って売らなきゃいけないよね。でもね、今までね、ウクライナには売ってなかったんですよ、韓国。でもこれもう無制限に売るぞって言い始めてるのよ。だからロシアは切れてるのね。この逆手を、これを状況を逆手に取ったのが岸田君なのね。宇宙やサイバー、偽情報、海洋安保といった分野での連携もですね、検討します。岸田文雄首相が重視をする核軍縮、不拡散への協力も盛り込む方針であるとね。核はね、もちろん核持ちたいんだけど、岸田は核持たないだろうな、多分な。この辺は残念なところだね。はい、EU はですね、ロシア初のサイバー攻撃や、欧州各国の世論や選挙に悪影響を及ぼす偽情報を強く警戒しています。日本は中国初のサイバー攻撃や、偽情報対策を進めておりまして、互いの知見を共有するという形になっておりますね。情報共有するんだね。そしてロシアによるですね、ウクライナ侵略を受けまして、EU は3月に初の防衛産業、戦略を公表しまして、加盟国が一体となって兵器の開発や増産に乗り出しました。EU 単独では限界があると判断をして、日本や韓国などの有志国との関係を深めていく方向に舵を切りました。フォンデアライエン、欧州委員長は、2023年6月の、日本経済新聞の書面のインタビューで、安保分野を中心に、日本とEU の関係の格上げを目指すと明言をしました。23年の7月の首脳会談では、安保分野での閣僚級の戦略対話の立ち上げに合意をしていたという状況でございます。はい、ということでですね、もうある意味ね、これ世界中が震え上がった北朝鮮とロシアの軍事同盟、これによって東アジアのですね、危機レベルは一気に上がったからね。これもっとみんながうわーって言わなきゃいけない話なんですよ。でもここにですね、うちの岸田君、真っ向から対抗するために韓国と EU を味方につけました。韓国と EU を完全に味方につけました。しかもこのね、枠組みというのは日本がね、この宿題として残っていたですね、防衛装備品の輸出、防衛装備品マーケットに対してですね、世界の防衛装備品マーケットに対して日本機器を投入する最高の機会を作り上げることになりそうですね。外交って難しいだろね。外交ってセンスがいるだろ、脳みそいるだろ。おこいつはね、優秀だわ。この状況からここまで事態を持ってくるっていうのは相当優秀だと俺は思いますよ。はい、ということでですね、これね、俺正直ね、これこのニュースに関しては、北朝鮮とロシアのニュースに関しては結構絶望していてんだけれども、これ本当にやばいよ、これ本当にやばいことになったからね。岸田君うまく対応してくれようとしてますよ。はい、ということでですね、これね、岸田政権のですね、またいい話あったらですね、皆さんにどんどん共有していこうと思いますので、もしよろしければチャンネル登録お願いします。というわけで、熊さんの動画を終わりたいと思います。あとですね、思い出したけれども、はい、ちゃんと貼っとくからね、ちゃんと概要欄貼っとくからね。かわいいなぁ。もうほんとかわいいなぁ。たまんねえなぁ。ほんとだ。ちょっと待って、こんな俺でどう終わったらいい？どう終わろう。メイさんはかわいいです。ということで、クマさんの動画を終わりたいと思います。